皆さんどうもこんにちは、ビジネス塾の翔です。今回の動画では前回に引き続き茂木健一郎さんの著書脳ハック大全の解説をもとに人生をより豊かにするための脳科学知識をお届けいたします。ちなみに今回の解説書籍である脳ハック大全は皆様にお届けしたい情報があまりにも多くありすぎたので3本構成。第1弾では生産性の引き上げ、生産効率アップに関する脳科学知識。第2弾では脳を効率的、集中的に使うための脳科学知識をお伝えし、今回第3弾の締めくくりでは第1弾、第2弾ではお伝えできなかったけれどもどうしても伝えておきたい脳科学知識という内容をお届けいたします。ぜひ3本ご覧いただき、脳科学を元にしたより豊かな人生を手にするための情報を掴んでいただければと思います。では改めて脳ハック大全解説動画第3弾、どうしても伝えておきたい脳科学知識をお伝えしていきます。ちなみに今回の動画も脳科学知識を3つのポイントに絞りお伝えしていきます。その3つのポイントがこちら。1、ひらめき力は鍛えられる。2、ストレスフリーな対人コミュニケーション。3、続けるべき習慣という3つです。ぜひ最後までお楽しみください。このチャンネルではこのように書籍の内容をもとにビジネスに役立つ情報をお伝えしておりますので、ぜひチャンネル登録お願いいたします。ではまず1つ目のポイント、ひらめき力は鍛えられるに関してですが、おそらく今まで一度もいいアイディア、考えがひらめいたという経験をしたことがない人はおそらくいないかと思います。ひらめいた瞬間は目の前に突然明るい光が現れたようなものすごく気持ちいい体験ですよね。では皆様はそのひらめきに対して、よし、この気持ちいい体験をもっとできるようにひらめき力を磨こうと考えたことがある方はいらっしゃいますか？ちなみに私はこの本に出会うまでは一度も考えたことはありませんでした。理由はひらめきたくないのではなく、ひらめき力が磨けるなんて思ってなかったからです。そんな私に実はひらめき力が磨くことができるという可能性を示してくれたのが本書籍脳ハック大全です。ではそのひらめき力を磨くためにはどうすればいいのでしょうか。それが次の2つ。1、思考のリフティング。2、世界への問いかけ。この2つです。この2つ、思考のリフティングと世界への問いかけでひらめき力を磨くことができるのです。ちなみに思考のリフティングとはどういうものかというと、普段から自分の頭で考えるようにすること。世界への問いかけがどういうことかというと、日常の当たり前に疑問を持ち続けることです。少し詳しくお伝えすると、ひらめきとはあくまでも突然天から降ってくるものではなく、自分自身の中にある知識を経験と意識で編集する、それにより新たなアイディアとして形作られるものなのです。要は知識量、経験数、意識の高さ、この3つを鍛えることがひらめき力を鍛えることに直結するのです。そしてこの3つのうちの経験数、意識の高さ、この2つを鍛えるために思考のリフティング、自分の頭で考えることを習慣にしていきましょう。例えば読書をする時をイメージしてみましょう。本の情報を見て、へえそうなんだ、なるほどなと知識を得ただけで終わる人と、そこからもう一歩踏み込んで、じゃあこの知識も含めて自分の生活、自分の仕事はどうすればより良いものになるのかなと思考を習慣化している人、この2人どちらの人の方がひらめく可能性は高いでしょうか。これは当然後者。本を読んで終わりではなく、思考をする人の方がひらめきやすいです。理由はシンプルで、常に思考することで考えることの経験値と意識を高めることができるからです。これはおそらく皆さんにも感覚的に理解していただけることだと思います。だからこそ思考のリフティング、思考を習慣化することでひらめくときに使う思考回路を鍛える、ひらめくための場数を増やすようにしていくことが重要です。そしてこれとともに世界への問いかけ、日常への疑問を持つことも習慣化していきましょう。例えばリンゴが木から落ちる様子を見て、他の人は当たり前すぎて疑問を持つことがなかったにもかかわらず、
ニュートンはリンゴはなぜ木から落ちるのかという疑問を持ちました。それに加えて、なぜ月は地球に落ちてこないのかという疑問も持ちました。このようなごく当たり前の日常に疑問を持つ習慣を私たちも身につけましょう。というのも、実は私たちは自分が気づいていないだけで、脳の中ではたくさんのひらめきが生まれているのです。ただせっかくひらめいているのに、それに気づけていなかったり、重要だと認識できていないという理由からひらめきを捨てている状態に陥っている場合が多いのだそうです。だからこそ、ひらめきを捨てることがなくなるように、世界への問いかけでひらめきのアンテナとなる脳の中の全体上皮質の働きを活発にして、ひらめきに気づく力、いろんなものに疑問を持つ力をつけていきましょう。では一旦まとめます。今回の動画の一つ目のポイント、ひらめき力は鍛えられるでは、ひらめき力を磨く方法として、思考のリフティングでアイデアを生み出す力を磨き、世界への問いかけでそれに気づく力を磨くという情報をお伝えいたしました。では続いて、今回の動画の2つ目のポイント、ストレスフリーな対人コミュニケーションに関してです。これは非常にシンプルな内容なので、結論からお伝えすると、友達の上限数は150人程度であるという意識を持つことで、対人コミュニケーションに関して非常にストレスが軽減されます。これもどういうことなのか、少し詳しくお伝えしていきます。ちなみに、先ほどお伝えした友達の上限数に関しては、イギリスの人類学者であるロビン・ダンバーさんのダンバー数という概念が元となっています。これがどういう概念かというと、それぞれと安定した関係を維持できる個体数の認知的上限が、人によって100人から230人の幅でブレはあるが、平均150人であるという概念で、言い換えると、良好な関係を構築できる友達には上限数がある。そしてその数は100人から230人、そして平均は150人であるということです。自分はもっとたくさんの人の連絡先を知っている、SNS などでもっと多くの人からフォローされているという人もいるかもしれませんが、あくまでもこれは認知している、認知されている数ではなく、その認知している人の中でもしっかりと良好な関係を構築できる人数なのです。そしてこの友達の上限数を意識することで、ストレスのない対人関係が構築できるようになるのです。それがどういうことなのかというと、友達の数には上限があるということは、言い換えると全ての人に好かれる必要がないということです。目の前に現れた人、関わりを持った人全員に好かれようとすると、なかなか自分の意見を言うことができなかったり、自分を出すことができない人がいます。ただこの全ての人に好かれる必要はないという意識を持っておくと、気楽に一生のうちで出会うたくさんの人々の中から自分を出した上で仲良くなれる150人探しを行うことができるようになるので、人と一緒にいるのが息苦しい、家に一人でいる時間が一番心が落ち着く唯一の場所というコミュニケーション疲れを防ぎやすくなります。ぜひ少し遊び感覚を交えながらで構いません。本当の自分を出して仲良くなれる、その150人探しを楽しんでみてはいかがでしょうか。では続いて、今回の動画の最後、3つ目のポイントである続けるべき習慣に関してです。この3つ目のポイントでは、あなたの人生を必ずより幸せな方向に導いてくれる、そのような続けるべき素敵な習慣を本の中から3つだけ抜粋してお伝えいたします。ちなみに内容は至ってシンプルなので、一気にお伝えしていきます。ではいきます。まず1つ目の習慣は、朝の3時間の時間活用です。朝目覚めた後の3時間は脳のゴールデンタイムです。ぜひ朝の3時間だけは未来の自分への自己投資時間にする習慣を身につけましょう。ちなみにこれはあくまでも早起きをして朝活をしましょうというわけではなく、目覚めた後の3時間の有効活用をしましょうという意味ですので、この習慣のために無理な早起きはしなくてもいいので、ご安心してください。
ちなみに朝の3時間の有効活用するためにも、朝起きたら何をやるのかというのは前日の夜に書き出しておくことをお勧めします。続いて2つ目の習慣は運動です。人間の行動の9割は脳の中の前頭前野という部分がコントロールしているということをご存知でしょうか。そしてこの前頭前野は運動によって鍛えることができるということをご存知でしょうか。もうお分かりだと思うので細かくはお伝えしませんが、要は運動は肉体だけではなく脳も鍛えることができる最強のトレーニングだからこそ運動を習慣化しましょう。ちなみに努力をすると成果に関係なく、努力をした分脳は鍛えることができるので、運動に関しては無理をせずというわけではなく、少し負荷をかけてでも努力をする、そのぐらいの覚悟で習慣化することをお勧めします。では最後3つ目の習慣、なりたい自分を想像し行動するに関してです。実は脳の神経回路は生まれた時点で全て決まっているわけではなく、後発的につなぎ変わるのです。言い換えると、なりたい自分を想像し行動し続けると神経回路がそのようにつなぎ変わって本当になりたい自分になることができるということです。ちなみに自分自身の表情も脳の回路に影響を与えるようで、別に楽しい場面ではなくても笑顔になるだけで表情に感情が引っ張られて楽しい気分になるというのも実際に証明されています。だからこそとにかくなりたい自分を想像して、そのなりたい自分だったらこの時どう考えるのかな、どう行動するのかな、どういう表情をするのかなという考えを持ち、少しでも理想の自分に近づく習慣を身につけましょう。それが後々本当に理想の自分を形作っていきます。これが続けるべき3つの習慣です。では改めて今回の動画をまとめます。今回の動画では茂木健一郎さんの著書脳ハック大全の解説をもとに、人生をより豊かにするための脳科学知識をお届けいたしました。ちなみに脳ハック大全は3部構成で情報をお届けし、最後の第3弾となるこの動画ではどうしても伝えておきたい脳科学知識として3つのポイント。1、ひらめき力は鍛えられる。2、ストレスフリーな対人コミュニケーション。3、続けるべき習慣という内容をお伝えいたしました。それぞれどういう内容だったかというと、ひらめき力を鍛えられるに関しては思考のリフティングでアイディアを生み出す力を磨き、世界への問いかけでそれに気づく力を磨くという内容、ストレスフリーな対人コミュニケーションでは友達の数には上限数がある、そしてその数おおよそ150人、だからこそ無理に自分を隠さずに素の自分でいても仲良くなれる、そのような150人の友達探しを楽しみましょうという内容。続けるべき習慣は3つ。1、朝の3時間の時間活用。2、運動。3、なりたい自分を想像し行動するという内容をお伝えいたしました。いかがでしたか？今回の動画で少しでも皆様のこれからの行動や意識に変化が生まれる、そのような情報をお届けできたのであれば幸いです。そして今回の解説動画は3部構成となっており、第1弾では生産性の引き上げ、生産効率アップに関する脳科学知識、第2弾では脳を効率的集中的に使うための脳科学知識という内容をお伝えいたしました。まだ3本すべて見ていないという方は、ぜひ第1弾、第2弾の動画もお楽しみください。ちなみに書籍には3部構成でも網羅することができないほどの様々な情報、知識が載っておりますので、面白そうだと思われた方は概要欄に本のリンクを貼っております。ぜひご一読してみてはいかがでしょうか。本日も最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。ぜひ次の動画もお楽しみください。